皆さんこんにちは。日本人が日本語で話す日本語の勉強がしたい人のためのポッドキャスト、日本語ジムへようこそ。今回はこの見てわかる通りベトナムのダナンで1時間ポッドキャストを撮ってみたいと思います。なので、私がずっとこの1時間日本語を喋り続けるというポッドキャストになってます。はい。で、このようにね、人もいっぱい通る中で人目が少し恥ずかしいんですが、そこをどうにかね踏ん張って皆さんのために1時間日本語で喋り続けたいと思います。はい。で、まずベトナム今来て、8日目なんですけど、まずはベトナムの思い出から話していくんですけど、8日間いて実は、5日間ぐらい病気でホテルの部屋でずっと寝込んでいました。はい。っていうのも、あのーベトナムの料理が多分体に合わなくて、でずっと今もそうなんですけど下痢が続いてて、もう1日5回とか、ひどい時は10回とかもう下痢しててだいぶ辛い状況です。んで、熱も37度1とかそんぐらいの微熱がもうずっと5日間続いてるっていう状況が昨日まであって、もう本当にひどかったですね、昨日までは。でやっともう明日が最終日でもう今日が最終日の前日なんですけど、やっと元気になってこうやってポッドキャストも撮れて、海でさっきまで泳いでて、やっと楽しめるようになりました。はい。1時間ベトナムのベトナムのことを基本的に喋っていこうかなと思います。で、ちょっと景色見ますか？あとね、ここ座ってるだけじゃあれなんで、歩きながら日本語喋ったりもしたいなと思うんで、そういうと今ちょっと軽く周りの景色をね、こういう砂浜の日陰でポッドキャスト撮ってます。で、いつもと違うね、こういうサングラスとかしちゃって、リゾート気分を味わいながらポッドキャスト撮ってます。で、海があって、これが、ダナンの有名なマイキービーチかな、ミーケビーチ。ミーケビーチ。で、なんかね、店員さんにここ座っていいですかって言ったらいいよって言われたので、こういう青色の机に白色の椅子のところで日本語のポッドキャストを撮っています。景色もめっちゃいいし、天気もめっちゃいいし、本当に文句がない最高の観光地ですね。で、じゃあ1日目から話していきます。まず1日目は日本から飛行機で来たんですけど、トランジットを利用してホーチミンで乗り換えて、でダナンに来るっていう、そういうルートでした。で1日目は、ホーチミンで8時間ぐらい時間を潰さなきゃいけなくて、どうしようかって、友達と2人で来たんですけど、どうしようかって言って悩んでたら、空港近くのね、美味しそう美味しそうな、現地のレストランがあったので、ベトナム料理の、そこ行ってご飯食べようっていう話になって、でご飯食べようとしたら、なんか日本人とベトナム人の集団がいて日本語が聞こえてきたんで、僕の友達が「ベトナム人ですか?」って言って声かけたんですよ。あ、ベトナム人ですかじゃない、日本人ですかって言って声かけたんですよ。そしたらその日本人が「あ、そうそうそう」みたいな。でベトナム人の人が日本から来たの？何で来たの？」みたいな、めっちゃ流暢な日本語で話しかけてきてくれて、でちょっと話しているうちに「一緒に食べなよ」っつって、その人たちが自分たちの食卓へ案内してくれて、でそうご馳走もしてもらって、美味しいご飯を、本当に幸せな時間を過ごせました。
でその人たちなんかベトナムのまあなかなかの富裕層で結構お金持ってるっぽくて、ここだけじゃなくて2軒目行こうっていうことで、なんか現地の美味しい魚屋さん、なんかベトナムでしか食べれない魚あるからって言って、現地の美味しい魚屋さんにも行って、まあね、こういう風にどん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 思い出写真出していくんで、まあ出せるものは出していくんで、それと見ながら日本語を楽しんでください。で、その魚を食べて、で、その時出てきた料理の中に、現地の草と、なんかどっかの、誰かの動物の血を使った料理が出てきて、で、僕多分それのせいじゃないかなと思うんですけど、それを食べて、まあ、次の日ぐらいに、下痢になってますね。まあそれは置いといて、まあそれもこれも含めて初日はいい思い出でした。で飛行機もあるのにビールも4杯とか飲んじゃったりして、まあ、本当にずっと楽しんでいましたね。はい。で2日目はダナンで朝を迎えて、で現地の美味しい朝ごはんを携帯で調べて、で歩きでそのお店まで行きました。だいたい値段がバインミーっていう、日本で言うとなんだろうな、サンドイッチみたいな食べ物があるんですけど、そのバインミーが美味しいっていうのを知ったんで、バインミーの美味しいお店を調べて友達と2人で歩きで行って、でだいたい値段が日本円で300円くえんくらい。まあこれでもちょっと高い方らしいんですよ、現地に住んでる友達に聞いたら。でもまあ割とね、安く朝ごはんも食べれてコーヒーも飲んで、2日目の朝は最高に過ごせました。でその後何したっけな。その後はそう市場に行きましたね。なんかタンクトップとか T シャツとかお土産とかそういうのが売ってる市場に行って、あのタンクトップをまた安く1000円ぐらいで買いました。もっと安く買ってる人もいれば、もっと高く買わされてる人もいればっていう感じです。なんでみんな何円ぐらいで買えたのか知りたいんで、もしダナンで半市場だったかな、半市場で買い物してタンクトップ買った人いたら、何円で買えたか教えていただいたら、僕がぼったくられているのか、あるいは安く値段交渉できたのか分かるんで、ぜひ教えてください。そんな感じで、昼を過ごして、昼ご飯はなんかまた調べて、バインセヨって言ったかな、パリパリのなんか小麦の生地を焼いたのに、野菜とお肉とキムチをライスペーパーで巻いて食べる現地のローカルフードがあって、それも美味しくいただきましたね。そのレストランは雰囲気も結構良くて豪華で、観光客が結構来るようなところでした。なので現地の人が来るようなところっていうよりかは、観光客が来るようなレストランで2日目のお昼は食べました。で夜はその現地の友達が案内してくれた、市場、またナイトマーケットに行って、でずっと食べたかった、もう南国フルーツナンバーワンとか言われてるマンゴスチン、これを念願で、念願の念願の念願でやっと食べれました。味は正直自分が期待しすぎていたのもあるのかもしれないんですけど、まあでも美味しかったですね。あんま冷えてなかったっていうのもあるんですけど、なんか酸味の効いた桃みたいな、そういう感じですね。でスムージーとかも買ったり、
あとはね、ナイトマーケットの夜なのにめっちゃ白い光がね、差しているいい雰囲気を楽しみつつ、最後は、パパイヤじゃなくて、なんだっけ、臭い、一番臭い果物。名前が出てこない。トゲトゲしい緑色の、臭い、ベトナムとかタイとかでよく売ってる屋台フルーツ。全然名前が出てこない。なんだっけな。パパイヤじゃなくて、ドラゴンフルーツじゃなくて、マジ名前出てこない。こういうのを日本語でド忘れって言います。覚えておいてください。使えるんで。こういう状況ね。あれなんだっけマジで。名前が本当に出てこない。ド忘れしてる。パパイヤじゃなくて、プリンみたいな味するのよ。食べてみたら。感想は後で言いたかったけど。プリンみたいな味がして、なんだっけな。ちょっと本当に名前出てこない。なんだっけマジで忘れちゃった。待って。これ後でにできる。ちょっと後で名前出てきたら言います。まあ、もうね、ここまで特徴言ったんで、見てる方はわかると思うんで、言わないです。後で名前出てきたら言いますね。まあ、写真は絶対載っけてるんで。まあ、それを食べて、意外と臭いって言われてるから、まずいのかなって思ってたんですけど、意外と食べてみたら、僕の友達はカスタードって言ってて、で、僕の友達はプリンって言ってて、で、僕は、親子丼みたいな後味を感じました。まあ正直全部食べきってはないんですけど、先入観のせいであまり美味しく食べれなかったかなって感じです。もう匂いがなかったら。ちょっとなんか食べる前に先入観があって、なんかこれはどうせまずいんだろうなとか気持ち悪いなっていうのがあったんで、なかなか全部食べれなかったんですけど、まあ、食べてよかったなって感じです。いい経験をしました。いかばいい。やばい。くっす。待って、マジ緊張するわ。あれどう？無理？まあでも全然でしょ？うまいわ。いけるわ。うまい。なんか臭いんだよ、確かに。うまい。まあ好んでは食べないけど、あ、好んでは食べない。まあでもまあおしゃれ。無理？いける？いやまあ好んでは食べない。好んで食べない。うわ。そんなこんなで2日目は終わってだいたい12時とかに寝ましたね。はい。で3日目はなんだっけな、ほぼ同じようなことした。3日目はそうまずサーフィンしました。この海で、この綺麗な海でサーフィンをしたんですよ。でその日は結構波も立ってて、割と波が荒いって言われてて、もう一人の友達サーフィンやってるんで日本で、その友達曰く割と波が荒くて危険だとか言ってたんですけど、意外とサーファーボードを持って海の方に行ってみたら、意外と波に乗りやすい波だったらしくて、結構楽しめましたね。まあ僕は全然波に乗れなかったんですけど、ほぼ溺れてるっていう感じです。でサーフボードで結構奥まで泳いでって足のつかないところまで行ったんですけど、で波が来たんでこうね、波に乗ろうと頑張ってもがいたんですけど、波にもうやられちゃって、で溺れて死にかけて、でもう疲れちゃって、サーフィンはまあだいたい2時間ぐらいやりました。サーフボードをレンタルでやったんですけど、2時間で20万ドンなんで日本円で1200円くらい
で2時間サーフィンできるんで、ぜひやってみてください。やったことない人も全然浅瀬だったら楽しめるんでおすすめですね。で今ちょっとこれ飛んでるの見えます？これもやってみたいんですけど、結構ジェットコースターとか苦手で、ね、できるかなっていう感じですね。まあできたらやってみたいと思います。そろそろサングラス外せよって思ってるかもしれないんで、一瞬ちょっと外して普段の日本語ジム見せたいかなって思ってます。って言いつつ、サングラスを始めました。どうも日本語ジムです。挨拶したっけ？皆さんこんにちは。日本人が日本語で話す日本語の勉強がしたい人のためのポッドキャスト、日本語ジムへようこそ。まあね、今これは挨拶を取り忘れていた時用に撮ってるやつです。はい。で3日目の話の続きをしましょう。でそんなこんなでサーフィンはやめて、で17時ぐらいまで寝たんすよ。疲れてホテルで。で寝た後に体もちょっと疲れてたんでマッサージ行きました。まあお気づきの方はもう気づいちゃうかもしれないんですけど、マッサージに行きました。まあ割と高かったっすね。まあでも疲れも取れて結構気持ちよくさせていただきましたね。技も良かったっす。はい。で、夜は友達ともう3日目なのに日本食の居酒屋で日本食ごっつり食いました。がっつり食って、でお酒も飲んで酔っ払って、で3日目寝ました。で起きたら熱。原因は分かってるんですよね。サーフィンとマッサージっていうのがもう原因で分かってる。全然分かってる。だから予防のしようがないし、普段から日本でそんな遊んでなかったから急にそんな遊び出したらそりゃ風邪ひくよねっていう感じですよね。で今回友達と来てるって言ってるじゃないですか。なのでせっかくなんでちょっとその友達も SNS やってたりするんで、その友達今2人目の前にいるんでちょっと紹介する時間を作ります。その人たちも2人とも日本人でおのおのいろいろ頑張ってるみたいなんで、ちょっと話を聞いてみたいなって思います。じゃあ早速ね、その人たちのところに行っていきたいと思います。その人たちも僕と同い年で、もう年齢は、23歳。海外が好きでっていう感じらしいですね。はい、もうすぐそこにいますけど、ちょっとまあ早速せっかくなんでインタビューしてみたいなと思います。はい、じゃあまずこんにちは。こんにちは。こんにちは。お名前を教えていただいてもいいですか？ちょっと名前ひかりです。今多分何をされてる方ですか？今は大学4年生で夏休みに1ヶ月間ダナンに来てます。普段からそういう海外とかって行ってるんですよね。そうですね。もう暇さえあれば海外行って今31カ国行きました。すごいですね。ちなみにその31カ国の中で一番良かった国とかってあります？私の一番好きな国はタイです。はい。はい。はい、その理由は？タイ人めっちゃ面白い、人優しい、あとご飯もめちゃくちゃ美味しい、海きれい、もう最高。なんか悪いとこない。なるほどです。ありがとうございます。で今ちょっとねちらっと映って気になってる人もいるかもしれないんですけど、このなんかね動画撮ってるんですけど、この方が僕の大学の友達のお名前は？ロキでーす。そうです、ロキさんで、ちょっとねテンション感が僕とあんま合わなくて僕は割とインの方なんですけど、こっちはかなりパリピなよう。実はインの方です。そうらしいですね。頑張ってます。はい。じゃあ今何をされてるんですか？今は楽しんでまーす。すみません、音割れしてるかもしれないですけどなんか将来の夢とかってあったりするんですか？日本一の美容師になることです。ありがとうございます。じゃあ日本一の美容師になることをもうちょっと深掘りしようかなと思います。はい。じゃあ具体的にはなんかどういう風にしたら日本一の美容師になれると思います？もうそれはただ一つですね。はい。お客さんに愛を持って接することです。もうこれだけですね。
なるほどっす。いい話を聞けてよかったです。はあ、短すぎんだろ。もうちょっと聞けよ。愛を深掘れよ。愛を持って接客っていうのはどういう感じなんですか？僕はやっぱこの国に来ても思ったんですけど、はい、やっぱ出会いって素晴らしいじゃないですか。出会える人ってやっぱ限られてると思うんですよ。こうやって関われる人間ってね。もうそれにね、感謝する、愛を持って接する、そういうことがやっぱ一番大事だし、なんかそれを大事にしたらそれを大事にしたらね、本当に美容師として一番になれるんじゃないかなっていう、なるほど。そういうことっすね、本当に。うん。ありがとうございます。ちょっとそれを僕も参考にしていきたいなと思います。愛を持って、日本語を勉強したい人に対して愛を持って日本語を教える。これは僕も大切にしないといけない精神かなって思います。ありがとうございます。映ってねえじゃん。じゃあもうずっとこうやって肩も持ちながらやってるからもう肩つりそうなんですよ。じゃあベトナムの思い出をじゃあ一人ずつ聞いていこうかなと思います。じゃあベトナムの思い出。ベトナムの思い出はなんだろう、ちょっとあんま海かな。海、やっぱりダナンはビーチとなんかその街っていうか住んでるところホテルとかめっちゃ近いから、なんかフラッと行けるよね。なんか今日ビーチ行こうとか思わなくても、なんかフラッと暇やからビーチ行こうみたいな感じでフラッとビーチに行ったりしましたね。はい。それが一番の思い出ですか？一番の思い出、でも確かに一人で来てるんですよ。一人で来てる、実は一人で来てるんですけど、こういう風になんか友達と出会えたことです。そうですよね。そうなんですね。実はこことかも今回初対面でね。そう。だからそう。そうなんですよ。はい、っていう感じでもうこういう人たちとダナンを過ごしてましたね。じゃあちょっとベトナムの一番の思い出聞いていいですか？ベトナムの一番の思い出は海に飛び込めることです。なるほど。なんか美味しかったご飯とか雰囲気とかそういったものをもっとなんだろうな。じゃあ一番美味しかったご飯なんですか？マクドナルドです。イエーイ I'm love it。 何が美味しかったですか？マクドナルドの。マクドナルドのビッグマックです。イエーイ。あとフライドポテトとコカ・コーラです。イエーイ。ありがとうございます。何が一番美味しかったですか？今回初めて食べたブンチャ美味しかったです。ブンチャっていうのはどんな食べ物なんですか？なんかみんなやっぱ結構ベトナム料理って言ったらヌードルを想像すると思うんですけど、なんかフォーみたいな感じじゃなくてつけ麺なんかご飯じゃない、間違えた、ヌードルとスープが分かれててそれにつけて食べる。美味しそうですね。食べたね。食べましたね。なるほどです。そうはい。それでなんかハノイのやつなんかな。結構ハノイってよく見るブンチャーハノイみたいな。だからハノイ北の方の料理なのかも。でなんかねハンバーグみたいなのが入ってるスープに。そうハンバーグとか炭火焼きのなんか焼肉みたいなのが入っててそれが美味しいです。はい。もう画面の横にちゃんと貼っておくのでぜひ気になった方は行ってみてください。はい。ということでもう今回ねご協力してくれたこのロッキーさんとひかりちゃんという2人とも SNS のインフルエンサーなのでよかったらフォローしてみてください。ありがとうございます。ありがとうございます。ということであと30分間は僕が一人で喋り続けなきゃいけないのかなという感じです。まずはベトナムの思い出話とあと景色をずっと喋ってた。いや、俺喋っていい？いいよ。僕はベトナムに来てSNS を始めようと思ったんですね。それはなんでかっていうとこの景色と出会えた皆さんに後押しされて僕は一歩前に進もうと思っております。
かしいね SNS って。ありがとうございますす。はいと、まあ結構賑やかな人たちで、ちょっとすいませんでした、うるさくて。はいっていう感じです、ベトナムは。じゃあちょっと人生について話してみようかなと思います。やっぱりベトナムに来てっていうか、さっきの友達もそうだしけど、ひかりちゃんとかはなんか海外旅してで SNS やったり、あとはさっきのロキとかは美容師で世界一になり日本一になりたいとか言ったりしてて、みんななんか就活っていうよりか就職、会社に入って就職する、安定するっていうよりかは、なんか今は若いから本当に夢とかやりたいことっていうのを優先して生きてる感じがします。例外なく僕もそのうちの一人ですね。こうやってだってベトナムダナンで日本語ジムっていうチャンネルを撮ってるわけですから。で今こうやってもしかしたら視聴回数ゼロかもしれないですけど、ここまで見てる人がいるっていう事実が僕にとってはもう本当に嬉しいことなんで、そういう方たちがいてくれてるわけですから、まあこれもまた生き方ですよね。でそう思った時に、本当に自分がやりたいことってなんだろうと思った時、正直僕ないんですよ。例えば美容師やりたいとか、パイロットになりたいとか、なんだろうな、人を笑顔にしたい。まあもちろん人を笑顔にすることは気持ちがいいですから、自分がそれはいいんですけど、なんだろうな、それもっと具体的な、お酒が好きだからお酒ソムリエになりたいとか、動物が好きだから動物病院で働くとか、そういう自分の中で確固たる好きもないですし、だからそういうやりたいことが決まってる人と話すと、みんな好きなものが決まってて、それに沿ってやりたいことがあって、でやりたいことにまっすぐ行ける、羨ましいなって思います、素直にね。そう思った時に、僕はやりたいことないじゃないですか。ただなんかなりたい姿だけはあって、それがこういう風に自由に自分の時間を使える人生と、あとはなんかずっと社長になりたいんですよ。僕は社長に、起業家になりたい、それだけがあって。でもなんか起業家になりたい、社長になりたいから社長になるじゃダメって言われるんすよね。でもダメな気がするんすよ。結局お金のためじゃないのかとか、自分のことしか考えてないじゃんって。まあでも正直そう、正直そうなんですよ。確かにそう。ででもそういう人に人はついていきたくないし、フォロワーを獲得できるような人にもなれないだろうし、周りの人は消えてくだろうし、だからちょっと今回僕は反省したんですよ。なんか自分のために、自分だけのために自分が得すればいいとかじゃなくて、人をどうすれば人のためになるのか、その人の最善を考えながら行動する、これが一番いいんじゃないのかなって思いました。実践できてるかどうかとは別としてね。まあそういうマインドになれたのはちょっとした成長なのかなと思います。はい。ちょっと背景が白飛びしちゃってるけど大丈夫かな、これ。背景だいぶ白飛びしちゃってるな。あ、戻った。どうですか、実際この背景見て。気持ちいいですか？めっちゃ天気もいいし景色もいいから来たくなってる人も多いんじゃないですかね。で1時間ポッドキャストで1時間日本語をこう話していくわけですけど、まあここまでがなんだろう、人生の話だいぶ浅いですけどまあでもただの日本語ポッドキャストなんで、
そんな内容とかを気にせず日本語にだけ集中してください。もう内容なんてどうでもいいんですよ。日本語にだけ気を取って。まあでも内容が面白いポッドキャスト見たいからね、内容を面白くしなきゃいけないんだよけども、何を話してほしい、何を話してほしいかをさ言ってくんないと分かんないんで、ちょっと言ってもらってもいいですか。コメント欄で募集します。また多分30分ポッドキャストとか1時間ポッドキャストとか絶対撮るんで、その時に話してほしいこと、聞きたいこととかあったら全然聞いてくれたら、もうそれに答えたいんで、普通にもうそれに答えてるだけでもう時間5分とか稼げちゃうんで、本当にお願いします。本当にお願いします。日本に帰ってからの話をしようかな。じゃあ僕はあさってダナンを旅立って日本に帰国するわけですけど、正直早く日本に帰りたいって思ってます。その理由は、まずはご飯。僕は正直このベトナムのご飯は合わなくて、さっきも言ったように下痢だし、ずっと下痢だし、なんか多分食中毒になっちゃったのかな。で合わなくて、もう YouTube、ホテルとかで帰った YouTube で寿司の動画とかラーメンの動画とかをもう見漁るっていうのをしてたんですよ。なのでまずは早く日本食を食べたい。日本に帰って日本食を食べて、で今はちょっとねベタベタしてるから風呂に入って、日本語今これを撮ってるのを編集して、で改めてまた深くね将来のことを考えて、で自分今バイトしてるんでバイトして、また、日常っていうか普通の生活が戻ってくるわけですよ。そう考えたら今のこの景色とか今の状況って本当に非日常なんだなって思います。相当幸せ者なんだろうなって思います、この状況が。って考えたら日本帰りたくないなって思ったりもするんですけど、でもいや、日本があるから日本に帰りたくなるし、日本があるからベトナムダナンに行きたくなるし、それは当たり前かな。なんでなんか海外移住とかに憧れる人とかもいるんですけど、僕は割とそっちじゃなくて住みたいとは思わないですね。行くんだったら1ヶ月とか長くて、気に入ったとこだったら2ヶ月とか3ヶ月とか1年とかはいてもいいかもしれないです。ずっと住むっていうのはなかなかしんどいかなって思いますね。でもそんなこと言ってるけど3泊4日とかの旅行はちょっと嫌ですね。忙しいじゃないですか。行きたいところとか食べたいものとかたくさんありすぎて、なんか余裕がない旅行はあんまりしたくないですね。時間に追われる旅行。皆さんはどうですか？旅行に行くときは余裕を持ってなんかいろいろゆっくり旅を楽しみたいですか？それとももう朝はここ行って昼はここ行って夜はここ行ってこれ食べてあれ食べてあれ買ってってちゃんともう満喫したい派ですか？みちみちにスケジュールを詰めて。結構そこも分かれてくるなって思います、人は。はい。そうです。そのダナンに来た理由が、ここのベトナムダナンで僕の友達がお店オープンするらしいんですよ。日本食屋さんでうまみっていうお店で、その応援に今回来たんですけど、今もね結構お店進んでて、9月の10日くらいにはお店オープンできるかなって言ってました。でご飯もね、その友達ん家行って作ってもらったんですけど、めっちゃ美味しくて、パスタと生姜焼き、あとはなんかそこら辺の日本食を作ってもらって食べて、もうめっちゃうまくて、これは成功するなって確信しましたね。あれは確信しました。で雰囲気も店内のうまみの雰囲気も結構和っぽくて
茶色を基調とした店内で、外を見れば日本庭園をモチーフにした座席があったり、あとはカウンターからもう料理している光景が、シェフが料理している光景が丸見えだって見れたり、そういうサービスもあるっぽいんで、ぜひね、気になった方は行ってみてください。面白いメニューも出すみたいですよ。ただのビールだけじゃなくて、これ言っていいのかな、言っちゃダメだったらあんま公開しないですけど、抹茶ビールとかも出すっぽいんで、結構気になりません？抹茶ビール。僕はもう気になって仕方がないんで早く飲み行きたいですけど、とかもあったりするらしいんで、ぜひ気になった方は行ってください。行ってみてください。そしたら、次の話題が、目の前に起こっていることをちょっと言っちゃおうかな。今目の前海が広がってるんですけど、ここも海外の、当たり前なんですけどね、僕からしたら全員海外か、ダナンだし、欧米系の人たちが多いエリアらしいです、ここのビーチは。その通りで、割と欧米系の人たちが海で楽しんでるなっていう印象ですね。で、今波の高さなんですけど、なんかビーチ、砂浜にフラグが立ってて、旗が、ここまで波が来たら遊泳禁止ですよっていう看板が立ってるんですけど、今波の高さ全然そこまで来てるのに、みんな遊んでるなって感じです。大丈夫なのかな。大丈夫なんでしょうね。泳げそうだし。ちょっとね、サムネイル用にいい感じの場所を探して撮りたいんですけど、じゃあ一緒に散歩しますか。ダナンの街並みを。ダナンの海沿いとかもね、画角が難しいけど、こんなリゾート地でホテルが目の前にあって、海が綺麗で風も気持ちよくて、で暑さなんですけど意外と暑くなくて29度とかで、風も冷たいし、割と湿気もそんなないかなっていう印象です。なのでもう快適で過ごしやすくて、そういった面ではストレス全くないですね。やべ、サムネイル用に写真撮りたいのに風で髪の毛が暴走しちゃって、なかなかいいサムネイルが撮れない。いいんじゃないこれ。だいぶ良くない？だいぶ良くないですか？もうちょっと海の方に近づいてみますか。海の音とかも入って ASMR みたいな感じで聞いてくれれば幸いですけど、セクシーなお姉さんがあそこで写真も撮ってたりしますね。どんなポーズって突っ込みたくなりますけど、マジでどんなポーズで撮ってんのっていう感じです。風で髪の毛がこんぐらいで一緒。こうやって持ちながら話すと肩が疲れるんですよ。ずっと上げてないといけないんで、スマートフォンを。はい、っていうことでここで問題です。石橋を叩いて渡るとはどういう意味でしょうか。1、将来のことが不安だから一歩ずつ慎重にゆっくり進む。2、いやこれ簡単だね、1番が正解です。石橋を叩いて渡るっていうのは、石橋が崩れないかと心配じゃないですか。なので叩きながら、先の心配をしながら、行くという、そういったことわざになってます。こういったことも覚えてたらね、なかなかいいと思いますよ。でも意外とダナンに来て思ったんですけど、日本語喋れる外国人めっちゃ多いなって思いますし、喋れる人はとことん喋れるみたいな。で、喋れない人はなんかあんま喋れないみたいな。こんにちはだけ言ってもう喋れないっていう人が多いなっていう印象ですね。
なんか僕はそういう人たちも日本語を喋れるようになってほしいなと思います。日本語興味ない人も日本語喋れるようになれたらめっちゃ良くないですか？てか、興味ないし勉強する気もないのに日本語喋れるようになったってめっちゃラッキーじゃないですか。なんかそういう幸福を僕提供したいですね。なんか気づいたら喋れるようにしてあげたい。うわー、だからなんか日本語勉強したい人が見てくれるのはもちろん嬉しいんですけど、でもな、どうすることもできないか。それは僕がジャスティン・ビーマーみたいに有名になって僕目当てで来ない限り日本語を勉強しようとかにならないし、日本語を聞く機会もないですし、まあだから、まあそれは夢の話で、あんな空高くまで飛んで危なくないのかな、あれ。やってみたいけどめっちゃ気になる。浮遊感とかもありそうだし、価格真ん中に来ました。これ日本語でなんていうか知ってます？あくびです。あくび。あくびを漢字で書こうとするとなかなか難しいですけど、まあひらがなだったら全然簡単なんで、ちょっと語りますか、いろいろ。なんで僕がこの日本語ジムを始めたかっていうと、その韓国語を大学生の頃勉強してたんですよ。その勉強するまでは英語とかも全然喋れないし、なんか他の言語を喋れるようになる自分なんて想像もつかなかったんですけど、なんか韓国語を勉強してて、最初は教科書で勉強してて、でその後いやこんなんじゃ言語能力つかないなと思って YouTube とかドラマとかで実際の韓国語を聞いて、ですぐに真似をするっていう勉強方法っていうか癖をつけたんですよ。なんかそっから韓国語の実力がもうみるみる増してって、でそれが自分の成功体験になって、あ、言語ってこうやって勉強すれば身につくんだとか思って、でそれをみんなにも知ってほしいなって思いで、日本語勉強してる人にも知ってほしいなっていう思いで、この日本語ジム、ジャパニーズジムを開設しました。っていうのと、あとはその自分が勉強してた時のアカウントがその韓国What's up? Hello. Can I speak Japanese? Hello. Hello, Shimo. Uh, Do you YouTuber? yes, I'm YouTuber. Oh, where you from? I'm Japan. Japan. Yes. Yes. Bye. Bye. 日本じゃ絶対ありえないっすよ。こんな絡まれることなんてもうびっくりしましたもん。本当に。なんかまだ目前で揉めてますけど。What name YouTuber? What name YouTuber? I'm Hikakin. I'm Japanese Jim. ちょっとヒカキンとか言ってちょっと心苦しくなったんで、さすがにジャパニーズジムって言いました。ヒカキンはちなみに日本のトップ YouTuber ですね。まあでも僕なんて YouTuber っていうよりかチャンネル登録者数まだ2000人もいないただのフリーターですけどね。ただのフリーターなのに I'm YouTuber っていうこの度胸だけは認めてほしいなと思います。で、そう、話の続きなんですけど、僕がこのジャパニーズジム開設した理由がもう一つあって、でそれが韓国語を勉強してる時によく使っていた YouTuber がいて、そのチャンネル名が DDA 韓国語ポッドキャストなんですけど、その方の YouTube を見て、あ、これめっちゃ役に立つ勉強なんかビデオだなと思って、まあ日本語版あるかなと思って探してみたんですけど、まあ普通にあるんですよ。めちゃくちゃあって、同じようなことしてる人。まあでもまあなんかやってみたいな、何かやりたかったんですよ、その時で。まあちょうどいいなと思って始めました。で今に至るわけです。今に至るわけっていうか、もうまだまだこれからなんですけどね。
この日本語ジム将来的にどうなってるかもわからないし、自分が将来何がしたいかもまだわからないし、まあでもそんな悲観的にならずポジティブに生きていきましょう。てかここ1時間こうやって喋ってるんですけど、気づいたら僕飲み物とか何も飲まずに話してますね。ただあと何分だ、8分くらい、何にもカットしてなかったらあと8分で1時間達成するんで、あと頑張っていきましょう。みんなも頑張ってください。寝ながら聞いてる人もいるのかなと思うんで、まあ、ちょっとじゃあセンチメンタルっていうか落ち着いた話もしていこうかなって思います。そうですね、僕死後の世界とかってどういう風に考えてます？死後の世界、死んだ後の世界。なんか僕は割と死んだらプツ、真っ暗、何もない、真っ暗っていう概念すらないみたいな世界よりかは、またすぐ何者かに生まれ変わるんじゃないかなって思います。だってなんかこれ宗教的な考え方なのかもしれないですけど、なんか死んだ後に何もなくなるって考えづらくないですか？またなんかどっかでこの世界かなんか何かしらの世界を認識してそうじゃないですか。まあ確かにその何かしらの世界が天国だったり地獄だったり、そのあの世なのかも、神の世界って考える人もいれば、まあ僕みたいに、まあ、この現世にまた戻ってきて、まあカエルとかゾウとかサイとかそういったものにまた生まれ変わるんじゃないかなって思う人もいれば、はたまた僕がさっき真っ向から否定したこのプツって切れて何もなくなる世界を想像している人もいる。なんか難しいっすよね。でなんか中学校とか小学校の頃、死に対する恐怖心がえぐくてやばくて、夜寝る時とかももうなんか死んだらどうなっちゃうんだろうっていう不安でなかなか眠れないぐらい、そんぐらい不安で恐怖してました。でもなんか最近今なってみると別に死ぬことへの恐怖心っていうのもないですし、さすがに海で溺れそうになったりとか事故りそうになったとか殺されそうになったとか、そういう時の恐怖心はありますけど、あと病気とかもねちょっとありますけど、なんか自然に死ぬんであればなんかそんな昔みたいに恐怖心はなくなったなって思いますし、結局なんか人は死んでいくって考えるとなんか結局なんか全員人は死んでいくのに何をそんなに重く考える深く考える必要があるのかなとか思ったりして、なんか気が楽になったりもしますよね。なんだろうな、まあこういう風に考えてる時点で割と深く考えすぎてるのかもしれないんですけど、でもなんか結局最後死ぬんだから、今仕事頑張ってるそのファイルとかをなくしたところで結局死ぬし、で今責任取れとか言う上司も死ぬし、何なんだろう、何なんですかねこの世界って。まあでもやっぱり生きてる限り責任は取らなきゃいけないって感じなんですかね。じゃないとこんなに住みやすい世界はないだろうし、責任感に感謝って、僕を含めてみんなを含めて責任感に感謝。わけわかんない、何を喋ってんだマジでこの1時間本当に。逆にこの世界って何？じゃあ死後の世界を考えるけどさ、何なんだろうねこの世界って。じゃあまずは意味が分かんないよね。だって何もないとこから始まるっていうのも意味が分かんない。何もないとこから何がどう爆発して宇宙ができるのっていう話で、宇宙からこの地球が誕生して、
でこの地球に生命が誕生して、でこんななんか深いことを考えられる人間っていう人種が誕生したっていう、何なんだろう。でも深いことなのかな。なんか人間だから思ってるわけで、亀とかも自分たちって知能高いよねって思ってるかもしれないっていうか、そんなのも思わないから、なんかこれが普通だと思ってんだろうな。なんか自分より知能の低いのは認識できるけど、知能の高いのは認識できなそうじゃないですか、この世界。脅威としか見れないような気がします。うん。お腹痛くなってきた。マジでお腹痛い。めっちゃお腹痛い今。限界を迎えたかもしれない。この世界って何なんですかね。まあ、そういうことも考えるのが23歳。死後の世界を考えるのも23歳。今を悩むのも23歳。将来何者かになりたがるのも23歳。すべてのものに興味を惹かれ、すべてのものに憧れ、ないものをねだり、比較し、勝りたいと思い、そこで努力できるかできないかはあなた次第です。っていうことで、このね1時間日本語ポッドキャストを撮ってみたんですけど、最後のね締め方もねちょっともうこの南国気分で多分テンション上がっちゃって、めちゃくちゃ気持ち悪い締め方しちゃってるんですけど、編集で気づくんですけどね、こういうのってうわっとか。まあでもそんなものを気にせずぶち上げたいなと思います、全世界に。だって日本語を勉強したい人が一人でもいるんですから、そういう人たちのね助けになれば本当にいいと思ってますよ。ここまで1時間日本語を聞いて、絶対日本語の実力伸びたと思うんですよ、みんな。やばい、ブロー来た、ブロー。What's up, bro? What? あーやばい、現地の人に囲まれ始めた。What name you go by? What name you go by? Japanese gym. Japanese gym. If you want to study Japanese, you might watching video. You like you like you like you like. Are you trying? ということでそろそろ締めたいなって思います。ここまでね1時間見続けられたそこのあなたは絶対に日本語上達するし、その意欲、仮にねなんかなかなか上達しないと思ってても、その意欲があれば1年後には絶対に喋れるようになってますから。日本語なんて、言語なんて特にそうなんで、もう絶対諦めずに毎日日本語に触れてください。教科書でもいいですよ。ただ教科書よりもこういうビデオの方が簡単じゃないですか。わかりやすいし字幕もついてるし。なので、ここまで頑張った日本語学習者の皆さん、お疲れ様です。そして僕もお疲れ様です。はい。っていうことで、ここベトナムダナンのリゾート地、たくさんの人に囲まれて、友達も紹介して、みんなの頭もパンプアップしたと思うので、ここで終わりにしたいと思います。最後までご視聴ありがとうございました。